じゃあどこの役所に問い合わせたらいいかって結構迷うことがあるんですね。空飛ぶ車なんかありますけども、これは国交省国交局害獣みたいなね、被害を及ぼすような鳥になると、これまた農水省なんかですね、そういうところを所管するところもあって、私たちの暮らしには様々な役所が関わっています。こうして街を見ていただくだけでも、こんなにもいろんな役所が関わっている、皆さん知ってましたか？今日はこれについて徹底解説していきます。皆さんこんにちは、フルゲンチャンネルの古川元久です。このチャンネルでは現役政治家による国会の気づきをお届けしていきます。この動画がいいねと思った方はチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。今日のテーマはこちら、道路はどこの管轄？宇宙の管轄は？それぞれ所管する役所について徹底解説します。皆さんこの図をちょっと見ていただきたいと思うんですけども、ちょっとまあ思いつくだけバーッとですね、関係する役所の貼り付けてみたんですけどね。道路といってもですね、実はいろんな道路がある。国道もあれば県道もある、市道もある、市町村の町道とかもある、また農道とかにもあったりします。それぞれですね、同じ道路でもですね、それをこう所管している役所が違うんですね。ですから国道だったら国土交通省、県道だったらですね、これはそれぞれの都道府県、また市道だったら市役所とか、農道っていうですね、農業のために作られた道路なんかだと、これは農水省の所管とかですね、みんな同じ道路でも役所が違うんです。また宇宙ですね、宇宙なんかは実はですね、いろんな役所が関わってるんですね。この内閣官房にですね、宇宙開発戦略推進事務局なんていうのもありますけどもね、こういうだけじゃなくて文部科学省とか経産省とか国交省とかですね、の外国との関係もありますから、やっぱ外務省とか、またそして防衛の方もあります。本当にいろんな役所が実は関わってます。でまたこいつちょっと見ていくとですね、街づくりなんかでも言ってもですね、実は高層ビルなんかで言うと、この国交省の中でもですね、不動産建設経済局とか都市局総務課とかの都市とかとか都市安全課とかですね、街づくり推進課とか、やっぱいろんなそういうところ、これが高層ビルじゃなくてですね、普通の街づくりになるとそこまで関わらないとかですね、まあ同じビルなんかでも高層か低層でちょっとこう所管するところが変わってきたりとかですね。またこの辺に風力発電とかありますけど、こういうのは経産省の資源エネルギー庁だったりとか、太陽光パネルなんかもそうだったりとかですね、そういうところもあります。この辺にはね、これは美術館なんかだと、これは文化庁になりますしね、警察になるとこれは警察庁、これはそれぞれ警察は実はですね、各都道府県警察です。各都道府県の県警とか、まあ、そういうのがあるんですけども、まあ、その上にあるのが霞が関というと警察庁、国家公安委員会というのがあったりもします。またですね、ここにあるドラッグストアですね、ドラッグストアだとですね、これやっぱり厚生労働省、そうしたところが関わってまいりますし、この銀行なんていうと、これは財務省とか金融庁とか、まあ、そういうところが関わってきますし、ここね、ちょうどポストと郵便配達の人がいますね。こうなりますとね、もともと郵政庁というのは総務省になってますから、この総務省とかですね、まあ、金融というところで銀行なんかと一緒になっている財務省とか金融庁、そういうところもからかってきます。この信号機なんかもです、これも警察の所管になりますから、それぞれの地域では都道府県の警察がやってますけども、霞が関って言ったらこれは警察庁とか、また内閣なんかも関わってくると。でここにまた自転車がありますね。これ自転車なんかだと国土交通省とかですね、これ病院なんですけど、病院だったら厚生労働省で、これはスポーツジムですね、これスポーツジムなんかだとスポーツ庁と、こうやって上げていくとですね、本当にこうもういろんなのがあるんですね。でちょっとこの辺にですね、空飛ぶ車なんかありますけども、これは国交省国交局、まあ空を飛ぶになると国交局ってなるんですね。ただ開発のところだとこれ経産省なんかも関わってくると思いますけども、ちょっと上げるだけでもですね、まあ本当にいろんな役所がですね関わってて、何か私たちこういろいろ皆さんから聞かれたりした時に、じゃあどこの役所に問い合わせたらいいかって結構迷うことがあるんですね。でこっちに聞いてみますけども、いやうちじゃありません、じゃあどこだろうって、これは探すのがですね、かなりこういろんなところを母を訪ねて、3000人じゃないですけどもね、こうどこが所管かを訪ねてこう探すと、そういうところまでたどり着くまでに疲れちゃうっていうこともあるんです。この辺がやっぱちょっと縦割りの弊害って言われるところの一つの理由でもあるんですけどね、大体ね、私たちの暮らしどっか必ずどっかの役所が関わってるんです。
で関わったところ、まあ、そこに場合によってですね、例えば何かそこを使おうとするとそこの許可を取らなきゃいけない。例えばあの道路なんかを使おうと思ってですね、道路使用許可っていうのを取らなきゃいけなくて、これはですね、道路はあの作るのはですね国土交通省なんですけどもね、その上のこう交通とか何かところになりますと、これ警察が管理してるんで、ちゃんと警察にちゃんと許可をもらわなきゃいけないとかですね、お役所も本当そういうところ皆さんも嫌な思いとか、もうなんでこんな面倒くさいんだって思いをされたことがよくあるんじゃないかと思うんですけども、一方でそういう形でいくとですね、いろんな役所が関わる中でですね、そのまあ安全性を担保したりとか、そういうことをしてるんですね。そしてまあ町がうまくちゃんとこう機能するように、そういうことも考えてるんです。ですからこの役所ってですね、今実はちょっとここにですね並べましたのは、いろんなあの組織ですけどね、これ一番上にあるのが国土交通省です。でこれ下内閣で、これ経済産業省なんですけど、組織で見ていただくとですね、まあ国土交通省なんかはですね、もともと県政庁と運輸省が引き継いだこともありまして、とにかく局もたくさんあるんです。どれだけ局あるか、なかなかこれね、あの国会議員でもみんな分かってる人ってそんなにいません。とにかくね、たくさん組織ありまして、でまた内閣なんかになりますとですね、これは本当にまあ細かく分かってて、私もこれを見てもですね、これ一体何をやってるんだろうかと、まあ、そんなことを思うくらいのですね、細かく分かれているというところがあります。これはですね、さっき申し上げたように、一面ね、本当にこう縦割りで自分のところと関係ないところはそれは分かりませんって、どっか他に聞いてくださいっていう、まあ、そういうこう不親切なところもあるんですけども、裏返すとですね、こういうまあ本当にいろいろなところが関わって私たちの暮らしはですね保たれている、まあそういうことなんですね。大事なこと忘れてました。いつも出てきます、はい、鳥。いや、ここにこれ UFO ありますけどね、これ UFO はこれはまあ未確認飛行物体ですね。まあ、あえて言うと多分ボイショってことなんですかね、これはね。で鳥は未確認じゃないです、はい、みんな知ってますね。で基本は環境省、自然環境局のですね、野生生物科、まあ、そこが所管をするということになります。ただこの鳥もですね、害獣みたいなね、被害を及ぼすような鳥になると、これはまた農水省なんかですね、そういうところを所管するところもあって、そういうところもこう関わっていくということになります。以上、今日のですね、私たちの暮らしに関わるお役所、どんなところが関わっているか、それについて徹底解説をさせていただきました。今日のフルゲンポイントはこちら。宇宙を撮ってみてもですね、こんなにいろんな役所が関わっているというところであります。ぜひですね、皆さんも今日お出かけになるときにですね、出かけていって目に入るもの、どこの役所が関わっているのかなと、まあそういうことを考えてちょっと街を歩いていただくと、また街の見え方も変わってくるんではないでしょうか。それでは皆さん、この動画がいいねと思った方はチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。